運悪いね。このスリルたまらねえ。はい、こんにちは。次だ、早く次へ。運悪いね。よし、想定通り。先輩よろしく。楽しませてくれ。実戦って最高。
排除します。訓練と同じですね。始めましょうか。銃の扱いバーン次だ、早く次へ。
殲滅します。そうさあ次は。さあ来い。私の居場所だな。
当然だ。こんにちは。やってみ。この感じたまらない。